標高935メートル、山々に囲まれた九重青少年の家。九十三景の山々は九州の登山スポットとしても有名です。九重青少年の家から登山に挑戦してみてはいかがでしょうか。青少年の家から車で10分、牧野戸登山口は九十三景の主な山々の出発地点です。この日やってきたのは小学生とその家族たち12組35人が山登りに挑戦します。登山ルートは本格的なものから小学生でも登れるハイキングコースまで様々なルートがあります。この日一同が登るのは黒岩山から上仙水山、下仙水山へと抜けるルート。このルートではまず標高1503メートルの黒岩山の山頂を目指します。黒岩山は三山霧島の群生地としても知られています。秋には九十連山の美しい紅葉を望むことができます。道は徐々に険しくなってきます。いやあ、わあ、飲みたくないけど飲まないんですよね。じゃあここが仙水の山に次のお山に行く分岐点、分かれ道です。おー、すごい。ここからさらに頂上を目指します。ルートはここから尾根伝いに上仙水山、下仙水山へと続きます。ここは春は黒ね、まあ、夏は緑、秋は赤、冬は白ね。黒岩山とはまた違った風景が広がる中、最終目的地九重青少年の家が見えてきました。ルートを逆走し、青少年の家裏の登山口から下仙水山を目指すこともできます。出発前の宿として青少年の家を利用するのもおすすめです。牧野戸登山口を出発してから6時間、青少年の家に到着です。面白かった。景色良かった。良かった。滑ったりして転んだけど楽しかったです。登山の疲れは温泉が癒してくれます。長者丸から青少年の家の前を通り、筋湯温泉に抜けるドライビングコースもおすすめです。秋にはススキが揺れる高原の美しい景観が楽しめます。九重青少年の家は学校や団体、そしてご家族での利用も可能です。